やる気、元気、たまき。霊感タロットのたまきのズバッと時事ネタトークです。こんにちは。ここにね、500円玉貯金箱を見つけたんだ。結構入ってるんだ、これ。いくら貯まるやつだろう。10万円貯まるやつだって。2004年。2004年って結構前だね。すごい前、昔のだね。一人暮らしっていうか、もうかなり若い時から貯めてたらしいんだけど、いつまでかはわかんないけど、結構貯まってる。なんかさ、こういう、いい貯金知らない？いい貯金っていうか、手軽にできる。でも、いつの間にかいっぱい貯まってるみたいな、いい貯金の方法あったら教えてください。今日のお題は、じゃん！消費税増税を検討しているのか？政府が、みたいなニュースがありまして、それについてです。結局、消費税増税と減税、今やると何がいいのかっていうのをちょっと見てみようと思います。で、どういうニュースかと言いますと、これは8月8日ですね。タイトルがすごいね、これ。正気か？正気かっていうね、すごいね。安倍首相の諮問機関、政府税調がコロナ対策の財源確保と称し、消費税増税を検討。世界各国は減税に舵を切っているのにっていうタイトル。読みにくいタイトルだった。永田町では景気悪化を受けて、安倍首相が消費減税の是非を問うことを大義にして、秋にも衆院解散総選挙に打って出るのではという噂がくすぶっているが、ところがどっこい、政府では耳を疑うような議論が行われていた。というのも、5日に時事通信か。どうかな、怪しいな。消費増税中核に政府税調、財政悪化を懸念とタイトルに打った記事を配信したのだ。そこにはこう書かれていた。そっち読めばよかったね。まあいいや、読み始めちゃったから。政府税制調査会、首相の諮問機関は5日、ウェブ会議方式で総会を開催した。会合では新型コロナウイルス対応で財政悪化が一層深刻となっていることを懸念し、消費税増税を中核に据えた骨太の議論が必要ではないかといった意見が出た。消費税減税ではなく、なんと増税するべきという議論が行われているのである。で、この発言を行ったのが、大和総研総務取締役である熊谷氏だった。熊谷氏は人災だったリーマンショックとは違ってコロナは天災の色彩が強いというと、こう続けたのだ。長いな。天災のため、責任をなかなか追及することができないので、同調圧力が強くても、歳出の拡大圧力、財政の悪化が続くと、こういうリスクがあるわけでございますから、財政の調達の機能、特に消費増税を中核に据えた、まあそういう骨太な機能がですね、必要ではないかっていう言い方をしたらしいんですね。で、ちなみにドイツでは、19% から 16%。イギリスも半年間、付加値税を 20% から 5% とか、ベルギーでも 12% から 6% とか、なんかいろいろ減税してるらしいんですね。で、あとこの増税を口にした熊谷氏のみならず、土慶応義塾大学教授もこんなことを主張していた。せっかく 10% まで税率上げて社会保障の財源ということが国民にも合意を得ながら税率上げてきて、ところがその消費税率の引き下げというものがまだ未だに待望論のようなものがあるわけですけれども、むしろ消費減税をすることによって格差拡大を助長するということをまず国民にしっかりと訴えるべき、そういうことを言っている教授もいるっていうニュースです。結局なんか政府が言ってるっていうよりは、その諮問会議の一人が言ってるっていう感じなんですけれどもね、増税。まあ確かに格差が広がるっていうのはわかる。所得が上の人の方が減税すればね、得するよね。1年間に1000万円消費する人の方が、1年間に100万円しか消費しない人より、そりゃ得するよね。格差は広がるっていうのは確かに、まあ、わからないでもない。
はい、ということで、消費税増税したら今どうなるのか。減税したら、今10でしょ ?8%、5%、0% それぞれしてみたら、どうなるのか。あとあれね、変えない。はい、この1,2,3,4 5つの選択肢をシュバババババッと急いで見てみます。はい、まず消費税増税したらどうなるんでしょうか。はい、ズバッと出ました。最終結論は良かった。ただしやるときにすごい反対が起こりそうだなっていうのはあるけど、増税した瞬間なんか悪魔なので、なんか、ああ、もうなんか悪いものに取り憑かれちゃったよみたいな、なんか、もう、我々は進むべき道を塞がれたみたいな、なんかね、そういう感じがありそうなんだけど、日本全体の立場は、節制なのでお金の流れは良くなりそうなんですよ。環境はフールの逆なので、無知無計画。うん。あんまり考えてはないかな。増税今するのあんまり考えちゃいないかな。考えてないっていうか、何が起こるかとかをちゃんとよく考えてはないかなっていう感じはする。で、可能性になんか暴走してしまうとか、もしくはこう走りすぎて突っ走りすぎて止まってしまう、経済が止まってしまうみたいな可能性はあるけど、最終結論が肯定なので、なんかすごいしっかりしそうなんですよね。財政がというか日本が。で、注意点とか、もう審判なのでいいカードなんですよね。なので、良さげ。うん。法廷。はい。次。もうバババッといきます。消費税を減税したら日本はどうなるか。8%。はい。ズバッと出ました。これ、もうなんか読むの難しいけど、最終結論はすごくいいです。どっちなんだよ、結局。どっちがいいんだよ。立場やると、日本の立場が、恋人を背景にして、タワーっていうこの矛盾ね。なんだろうね。みんな仲良くなるとか、共同作業、共同事業がうまくいく。なんかそういうのを背景にしながら、立場が、日本が壊れるみたいな、なんかね、そういうめちゃめちゃなカードが出たんだけど、で、環境も力の逆だから、減税するにはちょっと、尻込みしちゃうかな。で、可能性は正義の逆なので、うん、優柔不断にはなりそうね、やっぱり。でも、やってしまえば最終結論が太陽なので、とてもいい。明るいですね。とっても明るい。で、注意点としては運命の輪なので、まあちょっと一時的なラッキーかもしれないけどね。そのラッキーはっていう感じです。太陽。まあ今だけやるならとってもいいかもねっていう感じかな。5% まで下げてみよう。5% まで下げるとどうなるでしょう。はい。ズバッと出ました。5% になると良くないね。立場が悪魔を背景にして正義の逆。悪い環境を背景にしてなんか優柔不断になってしまう。可能性は釣り人。人々がなんか我慢を強いられるかな。国民とか。で、最終結論が力の逆なので、日本の力が弱まってしまいそうな感じがしますね。で、注意点、対策は女帝なので、豊かさ、優しさ、思いやり、愛情、豊かさ。そうだな、5% になるとちょっと過剰かなっていう感じかな。うん。ここになると、バツ。はい。次、消費税なし。消費税がない世界ってどんなんだろう。消費税なし、0%。はい。ズバッと出ました。これはダメですね。あかんですね。最終結論が審判の逆なので、もう再起不能、うん、国が再起不能になってしまう。日本の立場も陰者の逆、なんかネガティブ、暗闇、暗中模索背景にして、未完成、中途半端っていう立場で、
環境も恋人の逆でしょ。なんかみんながバラバラになりそうよね。なんかいろんな経済とか、なんか人々の心とか、いろんなものがバラバラになりそう。で、審判の逆でしょ。対策は肯定なので、0% にはするな、肯定っていう感じかな。それはないな。再起不能です。審判の逆。はい。肯定ね。なんか、注意事項だと思うと、まあ本当国が傾くよみたいな、そういうレベルかもね。変えない。今のまま 10% のまま行くとどうなるか。はい。ズバッと出ました。おぉ、なるほど。なんかね、立場がね、もう再起不能になる前に、厳しい人為的な判断をしなさいみたいな、そういう立場に立たされております。環境が戦車なので、国民とかなんだろうね、全体的に、日本が全体的に今、暴走してるのかな。増税するの、減税するの、どうするのみたいな、なんかこの税金、消費税をめぐって気持ちが暴走している感はある。で、このまま変えない、消費税変えないと可能性に悪魔の逆なので、まあ、いずれ悪循環から解放する、よくはなるよっていう可能性はあるんだけど、最終結論は好きなので、なんかみんなの心からモヤモヤとか不安とか迷いが消えない感じなんですよ。で、注意点にタワーが出たので、なんかそのね、不安感とか迷いみたいな、ね、人々の気持ちから、なんだろうね、タワー、政府をぶっ壊せ、みたいな、そういう動きなのか、何かこう、壊そうみたいな、もしくは何かね、壊してしまうような、そういう動きにならないか、心配ですよっていう感じ。だからね、これも、もうあんまり良くないんだな。月、タワー。なので、はい。まとめますと、増やすか減らすか、どっちかした方がいいみたいな。変えないは変えないで、なんか人々が逆に不安になってしまいそうみたいな感じが出ました。なので、やる、これね、極端だよね、でもね。増やすか減らすか、ね、やってもなんか、もうどっちもいいんだよ。肯定も太陽も。微妙だよね。これやってみないとわからない世界だからね。増税も一応いい手出たし、減税 8%、マイナス 2% ぐらいの減税もいいよ。このくらい動かす増税って言うとまあ、ね、2% くらいだ、2、3% だけだろうけど、どっちかにこう、ちょっと動かすのが必要なんじゃない？いいんじゃない？っていうふうにタロットさんはおっしゃっております。はい。では以上になります。どうだったでしょうか？面白かったらチャンネル登録よろしくお願いします。では、じゃんけんいくよ。たまーき、じゃんけん、じゃんけん、ぽい。グーなので、パンの人の勝ちです。じゃあね、バイバーイ。